時は今千年の呪縛は破られた吹く風に突き上げろ自分のパジュラを蘇る理由さえ正義の意味さえも今は知らないお前だけれど吠えろ前期前期いつか出会うきっと胸に刺さるような祈りを込めた瞳にそうさ前期前期その輝きこそ愛という無限の力だバジュラオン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 私たちは古文書に記された前期最高にして最後の武器金剛符を求めて不老不死の山富士山に向かったの。そしてそこで時を司る金剛の竜と出会うことができた。でもそこにはすでにグレンとゴーラが。私たちはその金剛の竜によって体を貫く閃光の中へと飛ばされたの。大いなる時の流れ、そう、もう一つの式神町へ。前期殿の封印された石碑。バカな、それではここに大わす前期殿は何なんじゃ。何しやがんだ。そんな、あ、近づくな。これは100年の昔かのおずぬ様の手により封印され色神前期様の石碑になるぞ。100年前、確か前期様は1000年以上あの中で眠ってたって。これ一体タイムスリップだわ。何？うん、考えられる。時を超え三世を行き交う者にまみうるべし、わしらは金剛竜の導きにより時を超えこの時代に降り立ったのじゃ。なんてことえ。それじゃあそこにいらっしゃる御神は ご先祖様。あ、ありがたやありがたや。すごい、江戸時代だ江戸時代だ。おずぬ様の封印から100年後ってことは西暦800年前後か。江戸じゃなくて平安時代ってとこだな。だそうですよ、千秋さん。平安時代か。ねえ、水戸黄門っているかな。銭形平次とか金さんとか沖田総司に会えたらいいな。何も分かっとらん。そろそろお話しくださらぬか。あなた方は何者です。どう説明していいんだか。貴様ら図が高いぞ。俺様こそ誰やろう。地上最強の騎士全これや。千秋、本当のこと言うてはならん。だってその通りだ。ご先祖様の偽物だと思われてるんだぜ。余計に怪しまれるだけだ。じゃあどうすんのよ。あのアッパ、鬼神がどうのと。おのれ、さては前期様を覚醒させんと企む邪教の者だな。またもこの地上に憑依の木を呼び起こそうとの企てか。憑依の木とな。わけわかんねえこと。覚醒も何も俺様はここにいるじゃねえか。やめなさい。こいつら生きてやがる。やはり前期様を狙っておったか。引っ捕らえろ。おお、やめろ。いかん、相馬殿。千秋、俺様を召喚しろ。こいつら全員ぶっ殺してやる。あんたってどうしていつもそうなの。お姉様、どないするんじゃい。
こやつらを傷つけてはならん。今は様子を伺うんじゃ。だってこの状況じゃ。己、我らが前期様に何をするつもりか。そこを離れよ。おやめなさい、行為。その者たちを傷つけてはなりません。なぜでございますか。あんた一体何者なんだ。私は地上最大の呪術者、縁の小津の末裔、縁の千早。大変です、千早様。川辺で洗濯の女どもが。またか、このような時に。こうしてはおられません。急ぎましょう。者ども、あとは任せたぞ。なんだ、何があったんだ。賊ども、早々に前期様から離れろ。行ってみよう。ちょっとどいて。頑張れよ。飯でも食えるのか。これまで。ピチピチギャルがもったいない。任せとけ、この俺が。お待ちなさい。これは私の役目です。あなた方は下がっていてください。千早さん。オンマユラソワク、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 オンマユラソワク。これはこいつら全員あの女の式神だぜ。神聖なる縁の受信山を汚す者のけめ、この縁の千早が沈めてくれる。行け。大丈夫？いつも助けていただいて。感じるぞ、あの箱、間違いない。こんなところで何をやっている。ゴウラが。貴様こそ何をやっていた。私はすでに鬼神たちの居場所を突き止めたぞ。ふん、バカバカしい。カルマもおらぬこの世界で手柄を焦って何になる。口を慎め、ゴーラ。わしは元の時代へと戻る方を探す。貴様も好きにするがいい。ふん、ゴーラめ、時を飛んだぐらいで臆しおって。おののきか。箱の中身をいただきに来た。これは帝に献上する麹の実じゃ。もののけごときの欲するものでもなかろう。麹の実だと。しまった。もらっていくぞ。させるか。はあ。ご無事ですか、アジャリ様。いかん、憑依の実が奪われたぞ。おのれ。
この時代の食事もまんざらではないの。はい、昼から何も食べていませんでしたからね。あ、お姉さん、おかわり。それを代々守護していると申すか。憑依の極む、文字通り憑依の実より根付いたる恐るべき植物。かつてオズヌ様の手により払い落とされて後、この神殿の地下深くに封印されておるのじゃ。その木の残留思念が昼間の妖怪みてえなやつを今でも呼んじまうってわけかい。憑依の木、そんなことが、なんと恐ろしい。千早様、なぜあのような者たちに客人としてのもてなしを。あの者たちは敵ではありません。千秋と申すあの娘に私と同じ血の流れを感じるのです。遠い遥かな血の流れを。はい、うちじゃ畳一枚買える余裕もないってのに、すごいもんね。あれは君、こんなところで何やってるの。昼間はご苦労さん。何をなさっているのですか。千早さん、大変よ、あなたの式神がこんなに。それがどうかしたのですか。だってその童子は土に帰ろうとしているのです。そっとしておいてあげましょう。土に帰るって、じゃこの子たち土でできてるの。ここにいる童子たちは全て役目を終えた者ばかり。土くれより生まれたる童子は幾度かの戦いの後、やがて土へ帰るのが定め。ひどい。え？戦って傷ついたらさっさと新しい童子作って、この子たちはお役御免ってわけ。それじゃただの使い捨てじゃない。式神の気持ちはどうなるの。童子の気持ち。式神は童子が手足として刺激するためのいわば道具、心などありません。そんなことない。だって私全…いや、式神を道具だなんて思ってない。そりゃしょっちゅう喧嘩もするけど、でも私にとってはとても大切な。何を言っておられるのですか。何を。悲しいな、同じ式神使いなのに。それも私のご先祖様だっていうのに。ああ何事ですか。コイン。千早様、またもののけが暴れているようです。なんと、あのようなもののけ初めて見ます。ごいがれを。あれは憑依の実。千早様。探したぞ小娘。どうだ、それでは鬼神を呼び出せまい。その命、千年の時の幻影としてこの時代に抹消してくれるわ。千早さん。ん？千早さん。何？小娘が二人だと。グレン、あんたまでこの時代に来てたの。これは、くそ。よい銃よ、二人とも殺してしまえ。前期来て。美女の刃にて封じを断つ。ハジュバジュラオンアーク。前輪せよ、ナッジ前期。
りゃうまそうな身だぜ。鬼神前期、ここに現臨。あれは前期様。鬼神前期様のご降臨だ。あの小娘がどうして。千早さんを助けて。久々で腕が鳴るぜ。うりゃの動物を合体させたキマイラ憑依獣の恐ろしさ思い知れ。てめえ力が出ねえ。どうなっちまってんだ。ゼンキ、やっぱり今のゼンキでは勝てない。ジャヤ様、ジャヤ様、因果結べない。当時たちを、当時たち、ダメだ。千早さんの式神には意志がない。彼女が印を結べなければ動かないわ。お願い、ぜひ頑張って。当時たちよ。当時たちよ。なんと私は印を封じられているのに、なぜじゃ。あ、私のため、まさかそのような。同志たちを守りたい、守りたい。ジャヤ様。二つ目の憑依獣の癖しやがって、二匹もバラして俺様に勝てると思ってたのか。チャイナさん。千秋殿、あの方は。前期よ。やはり前期様。千秋様、大丈夫？今のすごかったわね。千秋様、何？あなたこそ真に偉大な式神使いです。いや、血筋がいいからね。何故あなた様が前期様を。話せば長くなるんだけど。光陰、その話は後でよい。は。そうね。それよりこの子たちを褒めてあげてよ。力を使い果たしたのです。そんな。傷ついた童子は大地に帰ります。神羅万象の営みが戦いによって受けた汚れを浄化し、やがて大地の一部となり地上を守護します。童子様にとってもその方が良いのです。みんな本当にありがとう。もっと早くお前たちの心が分かっていれば、あるいは私も金剛符を手にすることができたかもしれませんね。金剛符。金剛符は、金剛符は
もうこの世にはありません。そんな急げ、千秋の身に何かが起こっておる。何者だ。どなたかな。良いところで出会った。地と道をお尋ねしたい。我ら紀州荒野の地より参じたる者。荒野縁の樹神山当主縁の千早様にお会いしたいがため急ぎ参った。我が名は空海と申す。